どうも皆さん、こんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。今回もまたこの小さなウクレレを使いまして、いろいろな曲に挑戦してみましょう。さあ今回はですね、以前実はガズレレ YouTube で紹介したことがある曲なんです。曲名は Somewhere Over the Rainbow。この曲はですね、以前やったバージョン一応リンクここに貼っときますけど、これ以前やった時はね、ちょっと2バージョンやりまして、これね、もともとはディズニー映画のオズと魔法使いの挿入歌なんですけど、それをその後ですね、ハワイアンのアーティスト、イズラエル、アイゼットってか、イズと呼ばれてるんですけど、それも今亡くなってしまれた340キロの巨体のものすごい歌声の美しい、そのアーティストがカバーしてるバージョンと2バージョンやったんですけど、今回はですね、改めて改訂版として、イズバージョン、イズラエルバージョンの Somewhere、Over the Rainbow。 ガズレレ流でやってみようと思います。いつものように2バージョンです。最初のバージョンは初心者様でもなるべく簡単にできるようにしたガズレレ流オリジナルシンプル簡単バージョン。これはね、いいですよ。この曲はハワイが好きな方だったら一回は聞いたことある。ハワイ好きじゃなくても、まあ映画の曲になったりコマーシャルでもね流れてるんで聞いたことあると思う。このバージョンがまた爽やかで素敵なんです。ウクレレによく似合います。後半のかっこいいバージョンではちょっとかっこいい弾き方、こうリズムがね柔らかい感じでできるように、あの感じが出せるように やりたいと思います。2バージョン最後までご覧になってください。あの憧れの曲弾けたらいいな、歌えたらいいな、叶えましょう。ウクレレだったらできますよ。ピアノとかギターはちょっと難しいですけど、ウクレレはね簡単ななんです。ただでも簡単なだけじゃないです。奥もものすごく深いので、ずっと続けられる楽しい人生のパートナーになってしまう。これは素晴らしいです。で、今ご覧になってるガズレレ YouTube チャンネルを見ながらウクレレ触ってるだけでどんどん弾けるようになりますよ。このガズレレ YouTube は YouTube ですから、いつでもどこでもスマホでもテレビに接続したテレビでも見られるでしょ。無料ですからね。これはね、ぜひ皆さんの人生をガラッと変えてしまいましょう。よろしくお願いいたします。もうちょっとしたらここにリンクを貼ります。このリンク先の初心者レッスンはここというところにジャンプしていただいて、数字の順番にウクレレ持ちながらその動画を見るだけ。それやってるだけでね、どんどん歌歌って楽器が弾けるようになります。これ楽しいです。ぜひ始めてください。じゃあリンクありますよ。初心者レッスンここ行ってらっしゃい。クリック。行ってらっしゃい。そこには私が今まで取りためた700曲以上のありとあらゆる音楽がウクレレで簡単に弾けるように簡単レッスン動画になってアップロードされております。700曲ですよ。洋楽はもちろんハワイアン、最新 J-POP から夏メロから演歌から映画音楽アニメソング何でもありますから、探してください。さっきのリンク先の下の方に行くと検索できたり、ジャンルボックスから探せたりするようになっております。お気に入りの曲見つかると思います。さあ、さてさて、早速やってみましょう。Somewhere Over the Rainbow。まずは、初心者版、シンプル簡単バージョンですけど、やる前に一言。今回、このワンブロックあるじゃないですか。よく出てくるワンブロック。いつもこれ4回なんですけど、この曲に関しては、8回弾くというカウントにしておきたいと思います。最初、そこをちょっと、注意点として挙げておきます。それではやりますよ。Somewhere Over the Rainbow。ガズレレ流シンプル簡単バージョンやってみます。ワン、ツー。
イエーイ。せーの、ジャジャン。はい、Somewhere Over the Rainbow ガズレレ流シンプル簡単バージョン、ショートカットバージョンでお送りしました。なんと言いましょうか、このゆったりとまったりと、こうそれでいてこうゴージャスというかですね、いいアレンジとこのね、歌いまして、最後ちょっとこう切ない感じがまたたまらない感じ。やっぱりディズニーの原曲とはだいぶこうイメージが違う感じで、ウクレレの音にもよく似合うという。ぜひ皆さんやってみましょう。で、これ、原曲はですね、繰り返しになるんで、このパターンをこう自分で、もう一回書き直してね、アレンジし直すとフルで再現できます。で、しかもこれ原曲のキーと全く一緒ですんで、CD とかに合わせて演奏できます。で、今、これ、動画のテロップと一緒に見てもらうのもいいんですけど、自分でノートに書くとね、より頭に入ると思いますので、おすすめしてるんですけど、イントロがですね、2バージョンあって、今のこの最初のイントロはちょっと省いて、こっからの、うーから始めましたということですね。はい。で、このさっきも言ったんですけど、ここね、ワンブロック8回いきますからね。だから、うーってこういう風に進んでいきます。はい。で、ここから大きさ変わりますけど、この、はい。なんとなくこう、掴んでくださいませ。じゃあ、一時停止でメモっていってください。ですか？まあ、コードは簡単だから、歌い回しと歌詞がちょっと違ってくる。ここがその、Well, not like the terrible. ここのところはちょっと早口ですからね。ちょっとここが、英語はちょっと難しいかなってところのパートですけれど。コードは簡単です。はい。で、またもう一回同じパターンで、この3番目の A メロをやって、という風にやって、今、で、こっからまたここの、イントロの星のところに戻って今終わったっていうのがガズレレ流アレンジですけど、本来はですね、ここまで来たら、またここの、Somewhere Wish Upon a Star のところに戻って、もう一回やって、イントロに戻るということ。まあ、オリジナルの CD とか、合わせてやりたい方は、その自分で構築していってください。出てくるコードを解説します。C、Am、F、G7、E7、Em7 の6個のコードでございます。これは入門コードですからね、初めて見る方はわーっと思うかもしれないんですけど、これは結構分かってる人が見たら、あ、これでできるんだという簡単コードです。で、このコードの解説今からしようと思うんですけど、このコード、今6個出てきましたけど、ドン！こちらのガズレレ必須コードのうちのメンバーなんですよ。あ、メンバーはガズレレ必須コードです。これ必須って書いてあるでしょ？これね、ウクレレで音楽始めようと思う方、コードを覚えないといけないでしょ？コードを覚えるっていうのはね、やっぱ最初に、やらなきゃいけないことなんですけど、コードってね、星の数ほどあるんですよ。全部覚えようと思ってももうそもそも無理で。で、ウクレレにとってものすごく便利で、ものすごくユースフルな、英語で言うとね、英語出ちゃいましたけど、ユースフル、使えるコード、便利なコード。8個あります。この8個のコードを自由自在に弾けるようになると、もうほとんど8割9割、結構いけますから。はい。ウクレレにとって最低限を一番最初に覚えたいコードが、このガズレレ必須コード8個です。この8個のコードを頭にスッと入る、楽しく覚えられる動画を、この私が以前撮っております。ここにリンク貼っておきます。このリンク先でこの8個のコードを完全マスター。これはもう必須ですから、覚えてください。その8個を覚えちゃうと、自動的に今日、弾くコードがこう出てくるということで。この6個のコード、そこで、バッチリマスターしましょう。はい。じゃあ、こっからですね、いよいよかっこいいバージョンに入っていきます。今よく見てたら、イントロのとこちょっとコードを、間違えてたんで、これをに、ここを2回繰り返して、F を1個つけてから、うーに入っていきますと。ここちょっと確認しておいてください。じゃあ、こっから、かっこいいバージョンの弾き方、入っていきましょう。ちょっとこれ図に書いてみたんですけど、これです。この表を見てください。ちっちゃい白丸は弱く弾く。黒丸はちょっと大きく弾くです。バツは空振りです。そうすると、ツツタタンツタン、ツツタタンツタンという風になります。よくこれメモっておく。テロップもここに出しておきます。もう一回ね、最初こういうの口で言うのがいいですからね。いいですか？ツツタタンツタン、ツツタタンツタンです。バツのところが、んですからね。ツツタタンツタン。はい。これをちょっと C で練習してみましょう。つつたたんつた、つつたたんつた、こんな感じです。つつたたんつたん、つつたたんつたん、つつたたんつたん、つつたたんつたん。はい。この淡々と結構いく感じがいいと思います。ちょっとこれしばらくやってみましょうか。テロップこれ見ながらね。ワン、ツー、スリー、フォー。つつたたんつた、つつたたんつた、つつたたんつた、こんな感じです。これはだから8ビートの中なんですけど、ちょっとこのアクセントだけでちょっと表現しているというところがポイントでございます。で、しかもですね、さっきも、言ったんですけど、これ、あれなんですよ。シャッフルのリズムって書いてあるじゃないですか。シャッフルっていうのはいつも出てくるやつ。普通のリズムはこうです。ワン、ツー、スリー。シャッフルは、チャッチャチャッチャチャッチャ。
です。あとこのシャッフル感、これがルンルンビートっていう風にガズレで表現している、リズムの取り方でございます。なので、8ビートとルンルンビートが混ざったような弾き方ということで、この2つの弾き方なんとなくね、マスターしておくとすごく、のんびりした感じでできると思います。この弾き方の解説は、ここにリンク貼っておきましょう。このリンク先はガズレレのホームページの1枚で、ウクレレでできるリズムいろいろというページがあります。そこからまず8ビートをマスターして、その下の方に行くとルンルンビートっていうね、やつがあります。そこでちょっとリズムの勉強をしてみてください。で、この曲は特に決めもなく、淡々とこう、そのなんかこう、グルーブの中にこう、一緒に泳いでいるという感じのイメージがいいと思うんですけど、やっぱこうね、あのハワイのこのね、こう滝がバーみたいなのをイメージすると、壮大なスケールがそこに虹がかかっている、そういうイメージをね、頭の中で描くといいと思いますよ。さあ、それでやってみましょう。 Somewhere over the rainbow、 ガズレレ流かっこいいバージョンやってみます。 1,2,3,4バージョンやってみました。もう心は虹の中、そんな感じのイメージですけど、これゆったりね、こう本当にね、のんびりやるのがポイントで、力をね入れてガチャっていう感じがない方がいいと思うんで、弾く位置も普段よりこっちのネックのね側にこの辺で弾いた方が音って柔らかいんで、でこっちでやるとね、ちょっとこうアタックが強くなっちゃうんで、なんかこうマイルドな丸屋の優しい、こうなんかそんな感じのイメージでできるといいと思います。ゆったりね、ルンルン気分でこう体もこう跳ねて、その柔らかさを伝えていきましょう。こういうのがね、またちょっとできるように掴めると、また音楽も楽しくなると思いますので、ぜひ皆さん楽しんでやってみなさい。ありがとうございます。はい、じゃあガズレレいろんなことやってます。ご案内これからちょっと、させていただき、お時間ある方はご覧になってください。今日はご覧になってくれてありがとうございました。チャンネル登録の方もどっちかな、よろしくお願いします。ではご案内どうぞ。ありがとうございました。はいはい、そういうわけで、じゃあガズレレホームページドーンご覧になってください。ガズレレ .com でございます。ガズレレホームページにはいろいろ情報があるんですけど、ひとまずさらっと お伝えしますと、イベント情報あります。はい、こちらです。ドン、6月16日沖縄那覇、6月30日は長野県長野市、7月は奈良に行きます。
はい、この時はですね、もういろいろ私の話、いい話聞いたり、皆さんの質問に答えたり、みんなでわーってやって、テーマを設けて何かに向かってみんなでやったりって、もう本当にね、盛りだくさんなイベントになっておりますので、もうお一人様でも大歓迎ですから、ぜひ来てください。6月16日の沖縄那覇、前日は、純駆動書店さんで、トークショー&サイン会ありますので、もしご予定あったら6月15、16、イレンちゃんでディープに行きましょう。沖縄那覇よろしくお願いします。はい。で、あと東京都内ではこちらがあります。どーん、千人ガズレレアット代々木公園。アースガーデンというエコロジーのイベントの、に参加させて、毎年、今年3回目になるんですけど、もうちょっとね、いろんなテーマを決めてみんなで1000人ぐらいで歌おうぜっていうので、もうちょっとしたらここの YouTube で公開しますんで、とにかく日付だけ開けといてください。7月6日の土曜日、真っ昼までございます。準備しといてくださいよ。今、この YouTube でお題をね、出しますんでね、よろしくお願いします。あと、本とかいろいろ出してます。グッズもいろいろ出してますんで、最新情報はガズレレ .com、ここにリンク貼っておきますね。これ、ホームページチェックしてください。そのリンク先にはですね、ガズのブログも書いております。いいブログ書いてますから、はい。で、リットミュージックのあの100曲入りの歌本も、まあ、予約開始、5月30日発売です。皆さん、盛りだくさんで音楽を楽しみましょう。やっぱりね、音楽聴くよりやろうが楽しい。よろしくお願いいたします。ガズレレでした。さよなら。